それじゃあね、ゴーストバトルやってみようか。ゴーストバトル。ようこそ。ゴーストとは何かと言いますと、誰かがストレッチやテストで問題を解いているようですが、そっくりそのまま記録されたものなのですよ、と。同じ時間に遊んでいなくても誰かと対戦ができるんです。さあ、戦ってみよう。フレンドも、家族も、いない。ね。ゴースト ID で探すっていうのもあるんでね、この下に映ってる ID を入れると、俺の記録と戦えるかもしれませんと。さあ、世界のゴーストと。あらあらあら。バトルするゴースト。ピッザコがみんな低いですね。俺、ランキング今何にも入ってないから、周りも弱いってことでいいのかな。よし、直感、62歳の会社員。ね、頭全く柔らかくねえな。グッドラック、よろしくお願いします。挨拶。あんまりメッセージがないね。ごきげんよう。よし。明日から本気出す会社員と戦うぜ。実在の人物です。お、これだ。勝ったな。確信。おっせあんまディスらないように。あれ、そういう戦いするんじゃないんだ。合計得点で戦うんじゃないんだ。早くしてよ男子。勝ったな、ガハハ。やったぞ。遅いな、わら。まあ、62歳なんでね、きっと頭カチコチなんでしょ。私の勝ちです。お、14増えた。これでも世界ランキング入りかな。バトルした。バトルに勝った。お、赤いメガネ。イエーイ、赤いぞ。勝った。14、世界ランキング43,755位。負けるわけにはいきません。なるほどね、使ってみる。まあ1人10人ってところかな。なるほどね、1日5回までしかできないんだ。毎日やらなきゃダメだね。記憶このハゲ、実在のイギリス記憶カード、覚えた。幼児クラス、違うだろう。ちょっとさ、ありすぎじゃないですか。ノンフィクション。雷。そうなのね。幼児クラス、やっと初級になった。握手しろよ、握手しろよ。ピッザコが私の勝ちです。楽勝だね。ニュイーン。はっ、おやすみなさい。寝るやん。そう、295、強敵。48歳の自由人、かぶった。寝ても眠い。俺かな。でも俺48歳じゃねえしな。おやすみなさいだし、どんだけ寝てんだよお前。肩抜きむずいよね。くっ、やべやべやべ。わらわら、私は負けん。あぶんね。わらわら、間違ってんじゃん。
簡単すぎると瞬発力の勝負になるから結構きついね。今回の柔らか頭バトゥーは私の勝ちだ。やったぜ、一生寝る気。よし、4万円以内に入った。ほ、手加減してね。さあ、数字足し算積み木さん。あ、ちょっとヘッドホンかぶってますけど。あ、負けず嫌いの主婦、果てなさい。あれかな、奥様は主婦、16歳ぐらいかな、主婦だし。汚れてる国だよ。クソ、この主婦。あの、簡単すぎるとね、逆に負けるんだよね。瞬発力勝負になっちゃうから。さて、9の時点で、あの、奇数は残さなきゃいけないって判断ができるね。2人してミスってんじゃねえよ。14。あ、そうでもいいんだ。やわらく頭軸、私の勝ちだ。14増えるときと13増えるときの差とかあるのかな。わらわら、やっぱなんだかんだでね、あのランキングあるとちょっとやり込んじゃうよね、どこまでいけるのか。今ミヤゾンみたいな頭してるから。なんかもらったぞ。何があった今。あ、そうか、あの宝箱が開くのとまた別。勝てるかな。リーゼントの上に帽子が乗ってる。自宅暮らし。右下にチェンジってあるね。ニートかな、ニート。チェンジってあるの。うわー、これ苦手っす。これ苦手っす。ニートには負けん。回るの早い。勝つ。頑張れ。ふう。結構早いじゃねえか。なんでこの270ってそんな少ないの。割と早いじゃん。私の勝ちだ。まあまあ全勝しましたね。69、32000円。はっ、ウィンウィンでいきましょう。ウィンウィンはありえねえだろ。申し訳ないがニート叩きは NG。 いや、ゴンジャル全部バトルしました、素晴らしいよ。1日5バトル全員に勝った。全員に勝った割とチャチーな。ティアラ、これかぶるとなんだ、リーゼントの前がティアラになるのかな。終わる、なるほどね。フレンド、家族、ゴースト ID を頼む。でもう一回つなぐとリセット。おお、確かにちょっとずつ高くなってる。でも正直300ぐらいなら勝てる気がするんでね。これもまあまあまあ、もうひたすらやり続けるってもね。チェンジすると、ああ、別にチェンジしたことによるマイナスも特になし。柔らかの300ってどうなんだろうね。ティアラに合ってる。アロハシャツ着た赤いメガネをつけたティアラだよ。はい、ということでね、このゴースト ID がどうなのかよく分かりませんが、ね、これを入れることで、ね、俺と、ベスト記録ゴースト、結構俺いいんじゃないですかねっていう。自分のゴーストを入力すると自分と戦えるのか。 81RX RHX
H1RH 行き過ぎた。はい、HX00 だっけ。自分と戦うと強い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 弱いのないのかよ。なるほどね、自分のハイスコアと戦えるってことね。あの何回もやり直しして出した記録に1回で勝てるとかバカじゃねえの。強い。挨拶お手柔らかに。勝てるわけねえじゃんね。つまり修也さんは最強と。戦後やるぞ俺いくつか。多分超これもまだマシかな。強い白身。勝った。クソザコが俺です。昨日の俺よりも今日の俺の方が強いようだな。よし、昨日の俺よりも今日の俺の方がずっと強い。今回の柔らか頭ブワートは私の勝ちだ。強いゴーストに勝った。俺が死んだ。お手並み拝見とさせてもらおう。いやー全部俺じゃねえかっていうね。どうやら負け数は出ないみたいなんでね、あの数だけ増やしていけばいいんじゃないですかね。こっちは負けると増減しそうだね。やっぱね、なんだかんだで数字が出るっていうのは楽しいよね。あのスマブラとかやってても世界ランキング、あれはまあ上がっていく一方なんだけどね。1位を目指すんじゃなくてポイントが高くなればなるほどいいみたいな。はい、ということでね、意外にこうやって世界ランキングがあるんで一人でも楽しめるけど、まあフレンドやね、あの同じスイッチ内の家族がいるともっと楽しめるゲームということですね。